ます。もう運がどうこういうね話なんですけど、ちょっとごめんなさいね、さっき家からどうこう言ったんですか。家から、はい。住所不定のやつをどうする。住所不定は、まあ、僕の周りちらほら多いです。だいたい5時間で落ち着くわけやから、そうそう、2時間公園にずっとおって、でそこから宝くじ買いに行って、公園に帰ってきて2時間おったら、その通り。2時間、まあ、ガーブはそいつのホームというか、そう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 、そこにいてね。そこにでも宝くじを保管しとかなあかんね。盗まれる。保管もそこにしとかなあかんね。家から帰る。財布の中で持ち歩いてたりとかさ。いや、会社、違うね、持ち歩くのはかめへんな。置いとかんでいいわ。置いとかんのはいい、置いとかんで。勇気だけ落ち着いて。まあそういう人も、まあ、僕らのファン多いから、不定の人もね、入れた方がいいとか言うもんね。あ、そうなんですか。よくなんか名神様と一緒で名よりも高い位置に置けとか置けとか言うね。あ、それは置いてます。言ってるね。うん、ちゃんと保管の仕方もあるわけや。まあいろいろあるけども、まあそれはあまり、どこまでほんまか私も分かれへん。でも箱に入れてはるよう当たる人、グッズかなんかで、なんかです、その置いとけるなんか運が来るなんかバインダーみたいなやつとか、あ、なんか売ってるね、よくそういう開運グッズ。開運グッズ、まあ別にあれは使わないけど、何でもいいんじゃない、大切にしていいっていうことだから、なんかこう特別な感じにしといたらいいんじゃない、包んどくとか、いや何でも気のもん、箱に入れとくとかね。それとやっぱりあれあるんじゃない、人でね、例えばすごいついてる人間の近くおったら一緒にもらえるとか。そう、もちろん、そうそうそう、いや、そういう人はみんな僕についてこなあかん。何で、いや今俺拭いてるよ。あ、風速を、今ちょっと運気が上がってる。そう、向こう町経理ね、行った時に、最終、ね、多分俺だけちゃう、最後20倍のやつ当てて。ああ、なるほど。そうそうそう。あの時、誰にか、みんな買ってもないんじゃない？あの時、あ、買ったよ、私も。レズの方が勝ちました。僕ちょっとだけ、トントンぐらいが。いや、最後男一点買いや、言うて、200円が4000何もなった。うん、ね、それで一月暮らせたいのが、ね、私の自慢だけど、クマさんか、20日ネズミみたいな、食べてる子やから、いや、そうか、なんか入り口でこれ叩いてくれるプログラム表を、まあ一応ね、ジャニミスでもなく、このレースを、ね、取ったんや、大々選手だったなとか言うので覚えてますの。いや、覚えてない。何やそれ。で、写真はお金に換えるから写真は撮ったけどね、車検のね。いや、そうか、あれや、オリンピック当たったとか、あ、そうそう、これとか当たってたよね、うん、日本代表やろ。あ、ちょっと来てるかも。代表じゃないよ、ちょっと来んのよ。ちょっと波来てるかも。ちょっと来てる、うん、来てるかも。続けてる。お金じゃないんやけど、でもチャンスや、ほんと。チャンスやわ。チャンスやわ。普段来てへん人やな、こう当たりしい人がトントントンと来たということは、僕みたいにずっとこう当たりばっかりは、こう当たりで終わるんですよ。かすってんね。でこれはチャンスでしょ。いや、だから栄養によくあるじゃないですか。なんか例えばビンゴ大会、抽選会とか言うて、なんか当たった人が、うわこんなとこでうんつこてもうたとか言う人おるでしょ。あ、はいはい、じゃなしに俺は、あ、来てる、俺に、まあ、こんなとこでも来たんや、何度もプラスに考えるから、うんうん、チャンスよ。そうそうそう、買わなきませんやつやから。買うよ、年末はジャンボ。もう宣言して買ったら当たる。そうなんですか、うん、買います。当たるかも。買います。かもじゃなくて当たるみたいな。買います、当てます。買ってください。当てます。俺結構当ててんねん。そうそう、だから当たる人ってさ、くじ引く前にいつも当たるんですよねって言いはんねん。絶対いつもこういう時当たるんですよねって引いて当てはんねん。俺さっきトトや、サッカーくじ、はいはい、1年目の時に、はい、一番最後の節の時に、うん、全部当ててんねん。うん、俺もう心臓飛び出るくらいになって、うわー思ったら、ほんなものすごい、なんかみんなが当ててるのがすごすぎて、うんうん、いたら100円が720円。全然やんな。いや、その間ドキドキすんねん。 それでもね、見ててね、見てて最後で大分とどっかの試合でね、これ引き分けてくれ引き分けてくれで引き分けて全試合終わって、見たら全部おてんねん。ドキドキ、億単位が入る思って。いや、マジで。ほんで、夜のサッカーの番組見たら、なんかみんなが変な笑いしてんのよ。僕もやりました。私もですよ。とか言って、やりましょうか。ん？と思ったら、なんか史上、まあ1年目にしては最後の節に、ほとんどの人が当たるような、うん、ガチガチなんでしょう。が当たって、全部当ててんねんけど、柔軟試合。720円の何年か前に。720円を当てたって方がすごいね。それすごいでしょ。そうそうそう。だからそれね、なんか当たったんやけど、あらみたいな。さ、うん、俺
俺さっきあの人生代打の代打で思ってるから、残念な話だよね。よし俺の出番って思ったら、いや、やっぱり君はええわみたいなね。なんかぬか喜びが多いんやけど、でもあの物事プラスに考えていて前へ前へ。でも明治ラグビーや、昔のこうぬか喜びあたりでしょ。そうそう、ぬか喜びあたりやもんな。ずっとプチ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 あたりでしょ、うんうん、タック組んだら作る。いや、ヤマハブラザーズみたいな。かえってぬか喜びが増すんちゃう。増すだけですか。それあかんな。結構俺その小さい微風は来てるからね。扇風機やったら、わーいってあー言えるぐらいの風が吹いてるから、ちょっとみんな俺についてついて来い来いよ俺に。なんかせやからなんかこんなんやろね。こんなんやろね、僕らね。ぬるま湯やね、ほんまに。ピシッと行こう。